よっしゃ、ゲームやっていくぜ。どうも、ライスゲームズのライスでーす。そういえば今日は八重さんの誕生日だな。誕生日プレゼントどうしようかな。あげる？これはね、サボテンの鉢植えなんだよな。ハイヒール、T シャツはないな。でも T シャツ俺もらって超嬉しいわ。超嬉しいわ。絶対着るわ。T シャツはね、マジでね、どこでもね、着れるからね。八重さんいないかな？あ、八重さん！どうしたの？これ、誕生日プレゼント、開けてみてよ。嬉しい、私の好み、ありがとう。でもさ、学校にさ、鉢をさ持ってくって結構大変だと思うよ。お前カバン今日でかいなみたいな。いや、これサボテンの鉢が入ってるんだみたいな。そうか、頑張れよってなるよな。帰ってゲームするぜ。あー、はいはいはい、爆弾持ちな。はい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 、はい、じゃねー。じゃあ今度は一応ですね、攻略サイトを見た感じだと6月はね、デートはなしなんだよな。けど能力値ね、これ見た感じ高いと思うんですよね。これまあ雑学と用紙がちょっと低いぐらいだけど、雑学と用紙のね、イベント、これかこれをね、平日に選んじゃうと登場しちゃうんだよ、別の人物が。だからこれあんまりね、いけないから、今5月だろ、6月じゃ電話するか。電話して、楓子ちゃんをね、ちょっとね、もう落とすぐらいのレベルでね、ちょっとね、電話しようかなと思っております。せーよ、いけー。雨か。あ、雨でもあれ、ショッピング街だったらあんま関係ないだろう。やべえ、絶対行くよ、やったぜ。はい、で、ここで一回整理しよう。ここまでは予定調和だな。もうね、デートにね、断れたら絶対に、もうあれだ、リロードだな。もうそのつもりで行くぐらいのレベルだな。そしたら次は、まあいつも通り寝るかっていうか、なんかするか。えい、さくらちこちゃんとデート行ってきまーす。うえー、ずいぶん早いんだね。待たしちゃったかな。今日はどこに？ファンキーショップ行きたいんじゃないの？なんで分かった？イエーイ、ぬいぐるみ買ってあげるよ、俺の好きなやつ。で、カエル多いな。どれだっけ、俺これ調べたな。なんなら買ってあげようか、こんなにあったら困らない。あれ、どれだっけ、あ、忘れちゃったぜ。これだな、一番下だな。女の子ってこういうの好きだよね。うんうん、あんまり嫌いって子いないでしょ。これは見たけどな。はい、体育祭はいつも通りサボりたいと思います。はい、と6月4日になりました。6月4日といえば、まあ、7月にね、デートがちょっと立て込んでいるので、ここでね、チラシを見て、海開きが7月1日からあるよっていうのを、見れるんで、そっから、まず八重さんに電話したいなと思っております。海行こうぜ。ごめんなさい。ね、その日は、お、来たいいよ。来た、八重さんにようやく海に誘えた。それじゃあ7月2日に響きの駅な、覚えときゃみんな、響きの駅やけどぞ。で、次は、10、やばいな、何がやばいかって、7月の15、16はメインに電話して、あれだ、誘わないといけないんだけど、メインの電話番号知らねえんだよな。やっべえな、完全に忘れとったわ。とりあえず寝るか。たくみ、まず女の子の情報教えてくれ、評価をな。めっちゃ怒ってる。でな、一文字が爆弾、あれ爆弾ついてないな、一文字ついてないんだ。でさ、結構みんななんかにっこりマークはつかんな、なんでやろう、よくわからんな。で、女の子の情報のメイさん修道院、了解。で、これで電話番号を入手します。こんな感じだよ。うわー、ペチャパイだな。可愛いけど超わがままってやばいな。そんな女の子ちょっと嫌だな。
でなー、これでね誘えんくなったからな、多分ねイベントがあると思うんだけどな。でもイベント書いてないしな。ジャック屋イベントって何やねん。ジャック屋っていうのがあるんかな。あ、アミューズメントパークダメになるの、マジか。うーん、なるほどなるほど、なるほどね。うーん、わからん、全然わからんぞ。どうしようかな、とりあえず寝るか。イベントなかったな、ジャック屋でのイベントがなかったな。お、光が元に戻ってる。メイ大丈夫かな、これイベント起こらなかったな。なんでやろう、全然わからんな。うーん、まあいいや、とりあえずここで誰だ、カエデコちゃん、カエデコちゃん、カエデコちゃん、はい。でここで神社に誘います。神社あるかな、神社あるんかな。はい、どれ、神社に行こうぜ。25日、あれ違うわ、あ、間違えた。お前さ、隠すなよ。こんなのがあったんだ。今匠と一緒に帰ろうぜみたいな感じで誘ったんですけど、それでね、どの子も可愛いからね、俺自身もよくわからないんだ。はっきりしないや。なんだよ、うるさいな。ゆきちゃんはちょっと不幸だけど、佐伯さん会ってないんだよ。まだね、出てきてないんだよな。佐伯さんって誰だよってなるわ。どっちで、な、なに、お、おい、それって絞ってない。光ちゃんは最、お前に悪いからな。ふーん、まあお互い。たくみ、貴様、お前全部狙ってるな、俺と同じで。勝負しようぜ。でですね、ここでメイさんに電話します。2回連続ちょっと誘えないのはちょっと痛いのかもしれないせんが、メイなのか、なんだ、貴様か、うるさいな、俺とデートしようぜ。ストレートだなこれな。15日とで、15日に、うん、ジャック屋ってなんだろう、ジャック屋イベントってなんだろう、ジャック屋のイベントがちょっとわかんないんで。あ、ショッピングモールね、なるほどね。ショッピングモール行こうぜ。くそー、お、来た、よかろう、やったぜメイちゃん。それじゃ7月15日に駅前広場で待ち合わせということで、やったぜ、セーブしよう。ていうかね、なんかね、なんかいろんな人に一緒に帰ろうぜ、一緒に帰ろうぜって言ったらさ、一文字さんとか、みなずきさんとか、めっちゃ無視されるんだけど、大丈夫かな、これ。これ、全員攻略というよりも、全員嫌われるルートに来るんじゃね、もしかして。最悪じゃん、そんなことだったら。あーいってなるぞ、あーいって。なかなか運のいいやつ。お、来たー、運がいいぞ。あげるスニーカー、スニーカーでいいよね、オッケー。光、プレゼント持ってきて受け取ってくれる？大丈夫？ありがとう、じゃあね。やっぱ嫌われてるな、大丈夫かな。でもスニーカー書いてるんだけどな。やばいな、全員嫌われてると。やばいな、やばい、11人攻略なのに全員嫌われてる、マジでやばい。よーし、八重さんのデート、あ、どっちだっけ、響きの駅だよな、確か響きの駅だった気がする。うえー、本当にごめん、びっくりしたわ、なんだこれ、ゲーム、このゲーム本当難しいぞ。潮風が心地、これ同じあれ来るんじゃないか、選択肢が。何ぼーっとしてんの、すごいな、一番上。水着ギアルウォッチングだよって、すごいな。あー、まあこれかこれだよな、まあまあ正解はこれなんだけどね。潮風と太陽が気持ちいいと思ってな、今日は本当にいい天気、
イエーイ。こういうバッチリさ、いい感じになってるのに、なんかみんなの評価どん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 下がってるんだよな。じゃ、やばいな、みんなの評価どんどん下がっていきようぞ。さくらさーん、ちょっと急いでるんだけど。さくらさーん、僕とデート行こうよ。23日の神社、あれ神社がない。来た神社。やっぱパンフレット見ないといけないな。神社行こうぜ。予定があるみたい。また誘ってね。お、来たー。やったぜー。オッケー。でねー、期末テストだよな。で、セーブしよう。よし、修道院さん、ジャック屋行こうぜ。うお、来てやったぞ。それでは行くか。可愛くないな、服装がまだ。え、ちょっとどうしたのだ。後ろのやつ邪魔だろ。当たり前なのだ。作之進は常にメイの安全を守っていてくれるのだ。まあ、そうだよな、お嬢様はそういうのがな、普通だもんな。それでは行くのだ。よくわからないけど、これも仕方ないのか。じゃあ今日は、おお、あれは何、へこんな感じだ。どこかのブランド品の店を発見したと思ったら、なかなか品揃えのいい店なのだ。よし、ひいきの店にするの。まあ喜んでみたいだから、いっか。これがあれだな、ジャンク屋イベント。今日はすごく楽しかったのだ。こういう誘いだった。それではメイは帰るのだ。うえ。やっぱこの田村ゆかりさんって、いや昔からあれなんだな、やっぱ子供っぽい声のねキャラクターが似合うな。うん。来てやったぞ。うえ、修道院さん。それでは。あ、うん、行こうか。待った、うん、一言もなし。いや、なしでいいよ。うん、好きにしていいよ。このカラオケボックス、新曲がすぐに入るって有名なんだよ。庶民の文化など、メイにはきょん。そう言わずに入ってみようよ。メイの歌がただで聴けるなんて幸せも。一番上だろ、これどう考えても。ほら、一番上だ、やっぱり。どんな声なのだ。この声はメイの地声であるぞ。それがいいんだって。それがいいんだよ、田村ゆかりさんのは。今日はすごく楽しかったのだ。うえー、それではメイは帰るのだ。バッチシ、好感度ゲッツ、好感度ゲッ。さて、テストの結果は多分1位だと思うんだけどな。よし、1位、オッケー。よーし、お、来た、よかったー、やったぜー、一発、さくらこちゃんに遊園地に誘ってます。というところで、今回はね、ちょっとここまでにしたいかなと思っております。やっせー、おい、夏休み。じゃあ、次回は、さくらさんとデートからということで、そのつもりでいきたいと思いますので、次回、ご視聴くださいませ。ということで、今回ここまでにしたいと思います。では、ここまでご視聴ありがとうございました。次回の動画もよろしくお願いします。じゃあねー。ご視聴ありがとうございました。この動画が良かったら、チャンネル登録をお願いします。コメントも待ってるんで、今後もよろしくお願いします。じゃあねー。